第8回怒りのコントロール法3、怒りの対象を見下す。今回は皆さんが怒った原因となった人、見下すことで怒りを抑える方法をお伝えします。例えば電車の中でマナーの悪い乗客を見たとき、対応をした店員の態度が悪かったとき、攻撃的な言葉を投げかけられたとき、イラッとしたりカッとなったりしますが、そんな時はこの人はかわいそうな人なんだ、きちんとした教育を受けていないんだ、哀れな人だと心の中で見下してみるのです。自分と同じレベルで考えないようにしましょう。そうすることでカッとなった自分を抑えることができます。ただしこれはあくまでもカッとなった気持ちを抑えると不限定の手段で、普段から人を見下すような考えを持ってはいけません。その場限りの対処法です。そこはくれぐれも注意してください。なおこの方法に抵抗がある方は使う必要はありません。今日はここまでです。第9回は怒りのコントロール法4です。それではまた。